皆さん、こんにちは。エンディです。今日は趣味の関東語について話したいと思います。早速始めましょうか。まず、今日の内容はだいたい、トゥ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 好きです。トゥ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 好きじゃないです。トゥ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 好きですかの感じですね。まず最初の一番は、我中意。この我はもちろん私ですね。中意、好きです。でもこの中意は形容詞じゃなくて動詞ですね。英語みたい I like の感じで我中意、我中意。2番目のところで我唔中意。もちろん好きじゃないですね。このんはだいたい反対の時使います。だいたい英語の do not の感じですね。I do not like 我唔中意。我唔中意。最後はこれ質問ですね。トゥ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 好きですか？你中唔中意？これ目的語あの感じですね。例えば、你中唔中意 Mary あ Mary さんのこと好きですか？カノン語質問やるときは、この動詞は2回話す。中、そして入れる。そして中にもう一回入れる。こんな感じで、これを覚えるしかないですね。例えば、私、メリーのこと好き。メリーさんのこと好き。我中意 Mary。我中意 Mary。私はメリーさん好きじゃない。我唔中意 Mary。我唔中意 Mary さん。あなたはメリーのこと好きですか？你中唔中意 Mary 啊？你中唔中意 Mary あ？の感じですね。だから、関東語を話すときは、間にさんつけるはいらないですね。OK。これは言い方、この公式、すごく簡単だけど、でもいろいろ単語を覚える。いろいろな単語ありますね。早速単語を勉強しましょう。まず音楽についての単語。一緒やりますね。まず左上から。听音乐。听音乐。例えば音楽聴くのが好き。我中意聽音樂。我中意聽音樂。右行きますね。歌う歌う。唱歌。唱歌。我中意唱歌。歌うのが好き。ギターを弾く。彈ギター。彈ギター。例えば僕、ギターを弾くのが好き。我中意彈吉他。我中意彈吉他。右、ドラム叩く。打鼓。打鼓。例えば、我中意打鼓。我中意打鼓。下ですね。今回は好きじゃないについて話しましょう。例えば、映画見るのが好きじゃない。まず最初ここで、睇戲。睇戲。睇、大体見るですね。戲、もちろん映画。戲、映画。映画見るのが好きじゃない。我唔中意睇戲。我唔中意睇戲。ドラマを見る。睇劇。睇劇。この劇はもちろんドラマですね。例えば、ドラマ見るのが好きじゃない。我唔中意睇劇。我唔中意睇劇。ゲームをする。打機。打機。例えば、我唔中意打機。我唔中意打機。ゲームやるのが好きじゃない。ここの最後、影相。影相、写真を撮るですね。例えば僕、写真撮るのが好きじゃない。我唔中意影相。我唔中意影相。OK？ 大体こんな感じですね。例えば音楽を聴くのが好き。我中意聽音樂。
ゲームするのが好きじゃない。我唔中意打機。もし相手誘って、なんか誘うじゃなくて、ただ質問だけで、映画好きですか？你中唔中意睇戲啊？大体質問やるときは入れるですね。你中唔中意睇戲啊？例えば音楽聴くのが好きですかと言えばいいですか？音楽聴くのが好きですかと言えばいいですか？上で、你中唔中意聽音樂啊？你中唔中意聽音樂あ？こんな感じですね。続きましょう。食べ物。まず最初単語を読みましょう。麺を食べる。食麵。食麵。右、寿司を食べる。食壽司。食壽司。辛いものを食べる。食辣嘢。食辣嘢。食は食べるですね。辣嘢の意味はこれ名詞です。辛いものの意味ですね。辣、辛い、嘢、もの。そして右側、甘いものを食べる。食甜嘢。食甜嘢。下ですね、コーヒーのところ。コーヒーを飲む。飲咖啡。飲咖啡。例えば、私はコーヒー飲むのが好き。我中意飲咖啡。我中意飲咖啡。自分の話ですけど、僕すごくコーヒー好きです。もし福岡来たら、ぜひ僕誘って一緒にコーヒー飲みましょう。そして右、ミルティーを飲む。飲奶茶。飲奶茶。例えば、私ミルティー飲むのが好きじゃない。例えばね、我唔中意飲奶茶。我唔中意飲奶茶。右、ビールを飲む。飲啤酒。飲啤酒。例えば、あなたビール飲むのが好きですか？你中唔中意飲啤酒啊？你中唔中意飲啤酒啊？僕、香港で住んでいる日本友達、住んでいる日本の友達は、みんな香港人のお酒は弱いと言いました。僕そうと思います。香港人は酒は弱いです。OK、続きますね。日本食を食べる。食日本嘢。食日本嘢。この嘢もちろん食べ物ですね。例えば、私、ミルティー飲むのが好き。我中意飲奶茶。我中意飲奶茶。下、辛いものを食べるのが好きじゃない。我唔中意我唔中意食辣嘢。我唔中意食辣嘢。あなた、寿司食べる好きですか？你中唔中意食壽司啊？你中唔中意食壽司あ？こんな感じですね。続きましょう。旅行。旅行ね。OK。いきますね。まず、旅行に行く。去旅行。この去は第一句ですね。英語の go の感じで。旅行もちろん traveling。go traveling。去旅行。去旅行。ハイキング。行山。行山。そしてビーチに行く。ビーチに行く。去沙灘。去沙灘。ところで香港でたくさん山がある。香港でだいたい 15% の土地は人住むけど、70% 以上はだいたい山ですね。ビーチもいっぱいある。15以上ですね。だから山とビーチはすっごく多い。すっごく多い。OK。都会だけど、でも山すっごく多いの都会ですね。だから実践のところすっごく多いです。ぜひ行ってみてください。
特にクライミング好きな方は香港ですごくいいのところですね。そしてキャンプ、露營。下ね、景色、写真を撮る。影風景。この風景もちろんいいの景色の意味あるですね。影風景。影風景。例えば、OK、続きましょう。坐船。船に乗る。坐船。例えば、香港からマカオまで船で行くですね。坐船。OK。そしてこれは探検に行く、冒険に行く、僕、発音も忘れた。OK。とにかく、去探險。そして、花を見に行く。去睇花。この花はただ花ですね。花。去睇花。OK。花見に行く。例えば、これネームないですね。OK。趣味の話しましょう。OK。趣味ですね。まず、絵を描く。画。例えば、我中意画画。絵を描くのが好きです。右側いきますね。本を読む。睇書。3番目、料理をする。煮嘢食。嗱、この煮は動詞ですね。英語の cook、cook、同じ意味です。OK？ 所以嘢食は嘢食、大家食べ物。cooked food、煮嘢食。整手工、右側。整手工。整もちろん作るですね。手工、例えばこれ、すごく綺麗の紙の動物のものを作る。これどんなもの？僕、急に日本語忘れちゃった。ごめんなさい。これとにかく整手工。なんか紙で綺麗の形の動物作るですね。例えばライオンとか鳥とかなど。OK。そしてガーデニング。種花。書道。寫字。OK。パズルですね。拼圖。做手工藝。做手工藝、この手工藝と上の手工との違いありますか？僕の経験は手工藝大体ちょっとなんかポッチュリー、なんかすごいでっかいの皿作るのみたいな感じで、皿とかこんな感じで、OK？ 作るものは手工藝。でも手工は大小さいのものですね。紙程度ですね。ハサミ使うものは手工。こんな感じ。OK ですか？ OK、最後、スポーツ行きましょう。まず、サッカー、鉄棒。例えば、私はサッカーするのが好き。我中意鉄棒。右バスケやる。打籃球。なんか香港でバスケットボールコートすごく多いですね。もし香港旅行行ったら、ぜひ香港と一緒にバスケやってください。そう、みんなでも入ってるので、すごい面白いですよ。そして水游水。香港で大体朝の水泳のクラスはすごく多いで、大体年上の人向けのクラスすごく多いですね。游水。子供たち大体みんな水泳できるですね。そして、ランニング、跑步。そして、ヨガ、做瑜伽。サイクリング、踩單車。踩單車方がいいですね。踩單車。OK、ボクシング、打拳。最後はジム、筋トレですね。健身。なんか香港の人は、ランニングはすごく好きみたいですね。そう。なんかマラソン大会でみんな
行く人すごい多いで。そう、跑步。例えば香港人がランニング好き。香港人、香港人ですね。香港人中意跑步。香港人、ランニングが好き。香港人中意跑步。こんな感じね。ここでちょっとフォーミュラのやつで、このパターンで、例えば、水泳が好き。我中意游水。我中意游水。ランニング好きじゃない。我唔中意跑步。我唔中意跑步。あなた筋トレが好きですか？你中唔中意健身啊？你中唔中意健身啊？こんな感じですね。これはさっき話したの単語で。今日は一番大事はこれ、好きです。I like 我中意。I do not like 我唔中意。Do you like 你中唔中意嘟嘟嘟嘟あ質問やるときはあ入れるですね。どうですか？わかりますか？ OK。例えば Q1 のところで音楽聴くのが好きと言いたい。我中意聽音樂。ランニングを嫌いと言いたい。我唔中意跑步。相手に横が好きが聞きたい。你中唔中意去旅行啊？料理するのが好きと言いたい。好きだと言いたい。打要言います。好きだと言いたい。我中意煮嘢食。我中意煮嘢食。どうですか？皆さんわかりませんか？今、広東語で趣味を話せますか？まあ、とにかく、もし質問あれば、ぜひ、コメント、いつでも来てください。コメント欄もいいし、僕にメールすればもいいし、広東語オンラインプライベートレッスンも受け付け中。もし広東語勉強の興味があれば、ぜひ僕に連絡してください。OK。今日はここまでです。見てくださってありがとうございました。また次のレッスン会いましょう。バイバイ。